こんにちは、下村哲夫です。今回もよろしくお願いします。今回は、時代を生き残る、再教育、いわゆる社会人さん対応なんですけども、再教育ということで、これからテーマにしてみたいと思います。内容はこの自立と自立、ということですね。漠然と皆さん頭の中で、描いてると思うんですけども、まず自立からなんですが、赤ちゃんをちょっと例にとってみますね。その、小さい赤ちゃん、ハイハイして、そこからやがてその自分の足でつかまり立ちをして歩き出す様子、これがいわゆる自分の足で立って、歩く、これが自立ということ、立つ方の自立ですね。そしてこの律するの方なんですけども、この自立というのは一般的には自分の頭で考えて、自分の意思でその進みたい方向に進んでいく、これが自立ということになってきます。もちろんお仕事でもこの自立と自立、この両者というのはよく使い分けをされています。立つ方の自立からなんですけども、その能力とか行動、技術、これを、やっていく、いわゆる外に向けたものですね。周りから見て、目で見て分かるもの、これが、立つ方の自立という、分け方をしておりまして、もう一つの自立というのは内面的なもの、自分の価値観とか考え方、理念、そういったものが内面的な律する方の自立という形になっています。これがその今後2030年とか、人口減少、生産労働者の人口が減るという中で、この自立をどのように考えていくかなんですが、まず皆さんに考えていただきたいのは、人工知能、いわゆる AI がこれからどんどん普及をされ、そして単純なる作業とか、今まで人間ができなかった計算関係ですね、それを人工知能の方 AI によって代行してやってもらうと。そうすると、今までやっていた単純作業、が人間の手から離れるということが言われています。例えば受付業務、ホテルとか銀行とか、それからの保険、の業務ですね。それから単純作業、警備員さんとか、そういったことも、今後10年先、15年先には AI にとって変わるのではないかというふうに言われています。単純にその AI が人間の仕事を奪うということではなくて、単純な作業、今まで人間ができなかった作業というのも AI がやってくれる、オートメーションとしてやってくれるので、それ以外が人間がやればいいということがあります。ですから今までになかったような価値がある仕事というのをもっともっと精度を上げてこれから市場に出していく必要がある。そのいわゆる再教育ということで今回やってるんですけども、自分のところには関係がないと、中小企業の方はおっしゃるかもしれませんが、仮にご自分のところが関係がないとしても、取引先とか、それから顧客の方ですね、これがもう AI というもの分野の中に、一つの中にどっぷり使ってしまっては、やはりそれは完全に無視はできないと思うんです。ですからこれから、必ず影響が出てくるという想定で、お得意先にはより良いシステム、そしてお客様にはより良い価値を提供するということで AI というのも必ず導入されてくると思っています。まずその自立、立つ方の自立なんですけれども、これはまずは仕事の面でいきますと、自分で仕事がまず言われたものをできる。行動するとか、ある一定のものを先輩上司から教わって、それを誰も手助けを借りずに自分でやること、それがまず、立つ方の自立、これがお仕事に対する自立と考えていいと思います。もう一つの、自立というのは自らの、考えですね。もうその律するというのは一般的にはルールとか、模範、もうそういった規範、そういったものが、律するという形なものですから、自分の、あるルール、それから、こだわりとか思いとか、進めるやり方とか、そういったいわゆる内面的な意識づけのところから来る、ものとなってきますので、そちらの方をしっかりと持つということが、大切と言われています。企業に長くお勤めになってしまいますと、倫理観とかルールというのがどうしてもその企業の中だけに適用されるものでどうしても流されてしまうんですね。
そうすると、これから今までの時代はそれでいいともしても、これからの新しい時代になってきますと、いろんなその今まであった古いものっていうのが通用しなくなってくるケースが出てくるんです。その時に今までのこれがルールだったからとか、これが会社のやり方とか体質だからということでルールを曲げずにやっていると、これからの時代にそぐわないパターンが出てくるということがあるんです。それですから、あくまでもその企業の中のルールというよりも、自分の持っている内面的なルール、これをしっかり持つというのが、非常にこれから生き残るためには大切な、能力というふうになってまいります。またその企業に属しすぎて、自分の価値観とか思いが企業の全体と同化してしまった場合、何か大切なものをするその意思決定する場面ですね、その場合においても、自分ではなかなか下さないという、悪い方向に向かってしまうこともあります。会社の意思とか会社の指示にそのままぶら下がってしまうと、今までの悪い慣習のもとというのが慣れ合いになってしまいますので、それはもう確実に今までの自分に満足することではなくて、自立する方に強い自分というものを持って対処していただければいいかなというふうに思っています。ではこの律するの方の考え方なんですけれども、よくこれが算数、数学難しいものじゃないんですが、算数の計算式を例にとって説明したいと思います。例えば算数ですね、4足す2、この問題があったとします。4足す2、これはイコール6という数字になるんですけれども、これは普通のやり方、足し算という技術を学んでいけば、すぐに出る、答えですね。仕事でも同じことだと思います。A という商品を、それを B という工程を使って C にする、A プラス B イコール C という形、4足す2イコール6ということが分かるんですが、この、例えば4というところと2という箇所を、空白にします。ブランクにしてイコール、丸プラス丸イコール6という形にしたとき、そこに丸を入れるところ、丸を入れる作業がこの律する、自立ということになります。どういうことかと言いますと、新たな仕事を作る、4たす2っていうのは閉じた形ですよね。そのままやって考えていけば答えは出るということなんですが、先ほど言った4の箇所と2の箇所が当然ブランクになってますので、そこに何かを組み合わせて結果として6という結果を出すにはどのようなやり方、方法が考えられますかという、それが開いた、質問、開いた業務ということになります。もちろん6にするにはいろんなパターンが考えられると思うんです。その6というところを売上として考えるんであれば、6という売上を達成するには1たす5でもいいわけですし、6たす0でもいいわけなんです。それに向かってどのような答えが持っているのか、もう人の価値観によっても変わってきます。人が10人いれば 10通りの考え方で6という答えが出てくるかもしれません。それにおいてその回答っていうのはやはりもう多様化してくるんですね。もちろん人の個性が、もう経験が入り込む余地が思いっきりありますので、回答者によってはいろんな、今までのルールとか経験とか価値観全てが適用される。ですから、先ほどの自分が全く内面的なものがなく、全て周りの影響によって動く方にとっては、先ほどのこの自立という部分については非常に、いい部分というのが出てこない可能性があります。ですのでこれから必要になってくるのは、今までのルールをそのまま踏襲するのではなくて、全くないところに自分の今までの価値観とかこだわりというのをぶつけて答えを出していかなければならない、そういった技術、能力というのは非常に大切になってきます。ですから自分がこれからその状況に合わせてプロセスを作って結果を出していく、こういった視点、複眼的な視点、というのが非常に必要になってくると思います。そして、それを、自分がプロフェッショナルと思って、プロセスを考えて実行していく、そこまでのプロデューサー的な視点が求められると、そのようなことになってくると思います。はい、
今回もご視聴いただきましてありがとうございました。今回は自立と自立について、これからの社会人の再教育ということでテーマにしていました。今回もご視聴いただきましてありがとうございます。